では始まりました第2話、ゆかちゃん何も知らないコース、僕は結構知ってるコースで対決しております。泥試合ですまだ見てない方は前半も見てください。でも上げてる、上げとるな、上げてる。150ヤード実質140の、あ、そうなん、うん、で上げで加味して150ぐらいかなと。あ、そういうこと。じゃあ U の6で、うん、あ、ヒール、ちょっとちょっと、サラサラティーバンカーへ直入します。なんでだろうな、まだ合わんな、これはね、ダメやね。よいしょ、僕9番でいきます。はい、ちょっと風やんだな。もうセンター乗ったら OK。 ちょっと右行った。まあ、パターでいけます。右？うん、あ、乗ってるね。全然見えんわ、今日。でもライン的にはいいかも。あ、そうね、うん、あそこ上りになるから。ユーティリティの6、手術したのにな。微妙だな。もうちょっと待ってよ。どこのメーカーがええんだろうな、教えてほしいな。28度だったっけ。うん、わあ、ちょっとライが悪いな。58で、はい、飛んじゃった。難しい。今日はバンカーにやられとんな。うん、まあでも今ちょっとフェースかぶせたというか、右寄りに置いたろ。置いた、上からドンって打ちたかったから。ああ、そういうことね。あれでフェースをちょっと開いてもええんかもしれん。シャンクしそうなんよな。ああ、そういうこと。自分の中で気持ち悪いんだな。そう、なるほどね。まあまた練習しよう。はい、はい、さっき行きますね。うん、お願いします。いいラインです、いいんです、これがいいんです。弱いんです、弱いんです、全然弱いんです。え、さっき行く？うん、はいはい、もう撮影なんで。パーパット、はい、ちょっと髪の毛が邪魔ですね。うまい。あ、入った、入った入った、見てごらん、入っちゃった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 、入った、入った、入った、ボール消えたもんな入ったな、入ったわからんかったな、なんか髪の毛が邪魔してよく見えんかった入った入っとったね、ゆかちゃん、ボールなかったっけ。危ない、入っとったナイスパー。え、そんなことある？やっぱゴルフ上がってなんぼですね。で面白いな。え、入った入った、え、なんかきつかったよな、ちょっと。でもまあ最高、入っとった、入っとった、ナイスパーですね。入ったな、はい、すごいわ。やっぱ入れたらもう一緒じゃけんな。そうね、 OB 打とうが2打目でな、打ち直しのやつが入ったパーだけんな。確かに。で戻ります。でユーティリティの6番な。ユーティリティの6番がね、もうなんか何してもダメだから、うん、プロギア の、うん、あのディアマナのシャフトを入れたら、はい、もしかして合うんじゃないかと思って、はいはいはい、買って入れたんだけど、うん、まあ、今日初ラウンドなんだけど、うん、ちょっとしっくりきてないな。まだな、もうちょいなんか工夫した方がいいかもしれないな。プロギアさん
どうぞユーティリティの6番の作成をよろしくお願いいたします購入いたします、うん、ほんまにな、あの2018のディアマナの共同開発、あれ最高だった。プロギアとピンとホンマの純正シャフトめちゃくちゃいいと思う。なんか他のやつは結構緩く使ってるような気するんだけど、プロギアの人どうせ見てくれてないから、まあ、もし見てたらお願いします。ユーティリティの録画欲しい。28度、うん、お願いします。28度か28か30か、ぜひよろしくお願いいたします、うん、6番ユーティリティも視野に入れてちょっと開発してみてください、はい、よろしくお願いします、はい、時間があるので勝手に自問自答コーナー、はい、開催します、はい、何話すんだっけ。あ、出身地は岡山県、はいはい、家族は、はい、あ、ゆうたくんはゆうたくんだけど、うん、お父さん、お母さん、お姉ちゃん2人、はい、お兄ちゃん、私6人家族です。はい、一番上のお姉ちゃんは何歳なの、44歳ぐらいになるのかな、うん、何個離れたのかな、何個離れてたっけ、12?14?14 かなんか、そんなの聞いたような気がする。あんま覚えてないです、お姉ちゃんの年なんて血液型は、血液型は A 型。ああ、ぽい AB っぽい。え、なんで何それ。嘘。あと愛車は軽自動車。軽自動車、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 軽がいいよな、でも軽自動車、うん、ちなみにウェイクです。あの、なんでウェイクにしたんですか。キャリーバッグが縦に乗るから。もうゴルフはあるあるだと思うけど、もうゴルフを行く基準に考えるような。そう、それで買いました。なるほど。でも4年ぐらい乗ってますけど、いまだに1万8000キロぐらい全然乗ってませんまだまだ続きますんでね、自問自答コーナー、自問自答コーナーね、ちょっと待ってください。考えとかないといけんな、うん、お願いいたします。よし、379ヤード。危ない。はい、ショー。あー、全然飛んでない。ここな、距離残るんよ。びっくりした今。結構残るで。まあそれか、今日当たってないだけかもしれない。まだ。U の6も。そうかもしれない。うん。左端ですね。右が即死なんで。わ、なしょう。ちょっと触れてきた。ナイス。やっぱ出だしの3ホールって無理だよな。ん？なんか出だしの3ホールに限らず無理いや、僕からしたらゆかちゃんは出だし3ホールでも別にそつなく行くんよ。え、そうかな。なんかショット的にはそこまで良くないけど、うん、まあパーで上がるよねみたいな。ああ。けど僕ちょっと調子悪いね。そうだな。あの、ふかふかバンカーが私本当苦手なんよ。あ、今日は、はい、サラサラなバンカーにやられております。はい、私がゴルフで一番苦手なのがサラサラなバンカーです。うん、なぜかというとイメージが湧かないから。今じゃバンスの使い方は多分まだあれなんだろうな。まあ、あのね、バンスがいまいち分かんない。なんかバンスを使うっていう意味が分かってない気がする。なんか自然的にそのアプローチとかできるんだろうけど、うん、バンカーは感覚が出んよな、あんまり出ないですね。難しいよな。難しいですね。うん、まあ練習じゃ。でもゆかちゃん全てが完璧だったらちょっと僕も引くもんだからバンカーに入れないように、うん、いつも刻んでます。刻んでます。バンカー入りそうと思ったら刻みます。はい、なるほど。その方がパーが取れるからうまいこと言ったと思ったけど全然うまいこと言ってないけどえ、金魚さん結構長くないですか。金魚長いんで。またバンカーが口開けとんな。残り191です。なんかずっとアゲンストに感じる。ずっと上げとるな。フォローなくない、うん、これ200打たんと届かんな。もう寄せ腕じゃな、しかないわ。ここは3番ウッドで打ちます。はい、もちろんバンカー入れたくないけど、まあ
まあ、右からちょっと攻めて、あ、ダフった。あ、なんかある意味オッケーな感じ。まだな。体が動かんな。まあ、筋トレしすぎじゃないですか。めっちゃ筋肉痛いで足も、うん、あのこのここら辺とか、うん、ここら辺とか僕がな昨日追い込みかけたんやな。めっちゃ追い込まれて、じゃあ5回行こう言うて結局まあ10回ぐらいでやるんだけど、あと1回あと1回ラストいけるみたいな。そうなのよ。ずーっとやろうたらな、めちゃくちゃ追い込まれて軽やろうよんのにな。めっちゃ痛い。そのくせ自分は軽くやってさ、明日ゴルフだからとか。いやいや、私もゴルフですけど。いや、それは語弊あるでゆかちゃん。私もゴルフですけど。ちょっとそれは語弊あるでゆかちゃん。明日ゴルフだけ軽めにしとこう。自分だけ。自分だけそんな感じなんですよ。134。ピッチング。なんでこっち見たん？どんな顔しようかな。どんな顔で会ってほしかったんだと。ん、ニコニコしとったよ。可愛い顔でしたよ。カット。カット。うまいね。右だけど。右向いとった？ナイスさん。いや、右に向いてたかどうかはちょっとわかんない。右。でもちょっと右目からドローかなと思ったんだけど、じゃあ右向いてたんじゃないのかな。あんまりよく分かんなかった。でもここ目つちめちゃくちゃしてない？してる。すごいね。うん、あのやっぱいいゴルフ場って、うん、目つちされとるのと、うん、なんていうん、グリーンのディポットが少ない。うん、わかる。わかるよ。そういうのあるよな。あるね。自問自答コーナー、はい。なんかある？好きな食べ物は？はい。これと言ってなし。最後の晩餐は？トマト。あー、でもなんかトマト、うん、なんか超高級トマト。あー、あー、もう分かんない。超高級トマト。ありそうだよな、でも探したら。野菜が好きだから。あー、ゆかちゃんこの間野菜カレー作ってくれてめちゃくちゃうまかったな。ゆかちゃんのボールはこれですね。こっからまあ比較的エッジから距離があるのでまだ狙えるかなとは思います。58で。はい、弱い？ちょっと弱いけどまあパター頑張ったら入る。はい。なんか思いのほか飛んどったな。うん、なんでだろう。なんか風がわからんな今日。そうね、下りすらかな。今日パターが下手くそ下手くそやな。パター下手くそくっそくそ。何それ。さすがに弱かった。パター下手くそくっそくそ。落ち着いていてよ。めちゃめちゃ下手くそくっそくそ。入るんかい。入るんよ。やっぱ皆さん適当がいいですね。さあ頑張れ。うん、渋っ。入ったね。今のは渋いわ。ナイスパー。ありがとうございます。外れたと思ったけど。やっぱそつないよなその辺が。よくわかんないね。ゆかちゃんああいう時さ、うん、3打目もうパー3で考える、パー2で考える、パー 2? パー 2? そういう考えもない。こういう考えもない。なるほどね。まあなんかそのラッキーパー取れたらいいなぐらいではあるけど、なんかもう
無理だなと思ったら、うん、ボギー取れる方法を考えるかな。あ、それもあるんだ。全然あるよ。まあ、そりゃそうだな。それが結果的にパーにつながることが多い。むしろそれしかないだろう。うん、僕なんかはさ、いや、そうじゃないけど、パー取りに行っちゃろうって思うけどさ、なんかパー取ろうとかあんまないかも。だってああいう風に 2,3 メートルにつけてもパーがパターが入ればっていうことだもんな。そうそう、まあ入らなくても最悪ボギーで上がれるじゃん。確かに。ダボはまあない。だけんな、 OB をしたらもういけんのやな。 OB 打った時点でもダボだかん。確かにな。よくてボギーだかん。確かに。でミスってもなんとか寄せワンとかしたらパーだし、うん、でそっから2パット行ってもボギーだもんな。確かにね。そこないよな。まあでもなんかボギー取れるようにみたいな感じでは思ってるけどね。あ、まあ、寄ったらラッキー、入ったらラッキーぐらい。なるほどね。まあもちろん外れたら悔しいけど、まあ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 、でもすることは、することはもうでもそれしかない、うん、了解です。一問一答コーナーパート3。次何だった。あ、嫌いな食べ物はこれといってありませんが、食べたことないけどなんとなくパクチーあ、手袋のサイズは20センチ。愛用のメーカーは？ゼロフィット。ゼロフィット。ゼロフィットマジでいいよな。うん、最近黒色ばっかり使ってる、うん。なんか白と黒って変わらんって言うけど、うん、なんか黒の方がぴったりくる、フィットするような気がする。あと足のサイズは 23.5 から24センチ。うん。身長は？166センチ。体重は？体重？何キロかな今。51人ぐらい？ぐらいかな。ちょっと増えたよな。ちょっと増えた。太った。まだ時間がありました。じゃあゴルフに関する自問自答コーナー。はい。ゴルフを始めたのはお父さんがやっていたから。9歳だったか10歳だったか。です。で、好きな得意クラブ。得意クラブは何だろう。ドライバー？あ、ドライバー好きなんだ。ドライバー好きよ。ドライバーが好き。まあ、パターも好きな日もある。ああ。好きな日もある。パターうまいもんな。あとはベストスコアは67。最近どこで出したん？お靴だったかな。フルバック？いや、白とかじゃない？学生の頃？学生の時だよ。あ、だって最近のベストスコアって69じゃないですか。どこで出したん？あの姫路オープンの予選からで出した。空港の時何ぼだったっけ？空港は70点70だったっけか。71だったかなぐらいです。はい。痛い。ゆかちゃん筋肉痛で、絶賛筋肉中で。筋肉中体が痛いみたいです。言ったかな。それでキレが悪いんかな。来ました。 OK。 いいえ、そんなことはありません。おお、完璧。おお、これいつものゆかちゃん。痛いな。お、結構いったな。結構いった。結構いったで。もう筋トレの効果が1日目にして出た。ほう。ナイスショー。そんな分かりやすい人おる。僕ゆうたくん筋トレしたらすぐ筋肉がついた、見てくれとか。はいはい、でもはい、分かった分かった。筋肉がついた、見てくれって。見てくれって。いつも言ってくる。触ってとか言って、うん、ついたついた、すごいすごいとか。すごいね。じゃあドライバーです。おー、なっしょ、完璧やん。完璧やな。完璧、ナイス。あ、やっぱバンカー越えるな、ギリギリ。ナイス、ありがとう。今のちょっと怖かったけど、うん、いいショットでした。ありがとう。はい。そしたらクラブ減らせるじゃろ。時間があるので僕の距離を測ってくれるみたいです。
ありがたいですね。残りが140のちょい上げ7番。はい、痛い、筋肉痛が股関節まで痛いという最悪です。あ、やばい、ちょっとカッツ、ん、バンカー、バンカーかもな、バンカーか、わからん、見えんかったね。ちょっと今日オープンに構えとるな。うん、いつもオープンなの。でもまあまあそうだな、今日はちょっと当たってないですね、うん、本当に。もうちょい打ち込みが足りんな。うん、ちょっと煽っとる感じするね。まあ仕方ない、誰かのせいでしごかれて痛めつけられてもっとやれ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 、明日僕が勝ちたいけもっとやれで、僕は軽めに終わったんだ。今日明日軽くしたかんだな。はあ、残りが85、はい、アゲンスト58、左足上がりだっけん、まあ普通に打とう。バックスピンしたらええな。でも僕の打ち方バックスピンかからんのんだよな。ちょい右か、ちょっと手前じゃな。まあまあ普通に打とう言うとんのにな。普通に手をちょっとカッコつけて、うん、バックスピンかけようと思ったんですね。そうなんよ。なんか最近な、58でも結構飛ぶようになったんよ、なんか普通に振っても。そうなんだ。それがな、嫌なんよな、逆に。なるほどね。はい、ゆかちゃんのこれからここです。よいしょ、激ピンですね、これ近くない。うん、これこそボギーやで、ボギーでええよ。そうそう、思い切って開くか。58で、うん、感じ出たな。感じ出た。うん、なあ、こんなにバンカー下手くそだった。なんかやっぱ恐怖心があるんだろうな。なんかもうちょっとなんか、うん、出るイメージあったけど、もうちょい振ってもええと思うよ。あ、やっぱり思ったより距離あったな。クラブいる？いやいや、いらんいらん。ウェッジよりパターの方が寄りそうなもん。わ、え、はい、え？絶対あのライン、あのウェッジじゃ寄らんけんな。入ってもうたやん。だいたいこんなもんなんやな、アマチュアって。私もパターにしようか。うん、なんかライン悪くない。うん、でも個人的にはアプローチしたい。ああ、いや、イメージが出る方でいいと思うよ。やっぱりちょっと変えます。うん、ごめんなさい、こっちだな、やっぱり。なんか難しいな。なるほどね、そらウェッジ持つわな。なんかちょっとイメージ出なかったパターが。はい、オッケー、オッケー、うん、ボギー、バーディーがこうもんな。うん、今日もうバンカーでボギー打ってんじゃん。一応レギュラーティーで6500ぐらいかな。うん、6500、そうやね、しっかりあるよな。しっかりあるね。フルバックが6900かな。7000近いよね。うん、だけんほんまで、要所要所になんかバンカー効いたりとか、木があったり、うん、でドッグレッグであったりで、落としどころを狭まったりしとるけん面白いよな、ここ。ほんまにおすすめ。確かに、うん、いいと思います。やっぱバンカーの練習の感覚が空くとダメだな。うん、バンカー練習するとすごく、そうそう、良くなるのに、ちょっと感覚空くともう難しいよな。なんかどうやって打ってたっけって分かんなくなっちゃう。やっぱイメージが 大切なんだろうな。まあまた行こう。また行きましょう。うん。
はい、ということで6ホール終わりました。はい、何オーバー1かな。えダボだけ。えでバーディーさっき取ったっけ。私4つオーバーつまんねえな。つまんねえな。ちょっと難しいバンカーにやられてるんですけど、ちょっとここから巻き返しを図っていきたいと思います。こっから次の、パートですね。ロング、ショート、ロング。ロング、ショート、ロング。あ、そうなんだ。結構スコア動くと思う。頑張ろう。楽しみにしておいてください。もうあの気合い入れるけ喋らんとくわ。オッケー。いろいろ今日はな、あのサービスしてくれたけんね。サービス。珍しく頑張って。1ヶ月分ぐらい喋ったんちゃう。はい、はい。ではこの動画がいいと思った方、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。